ずとりあえず降りたい。誰か階段、あ、水で降りるか。水あるなら、あ、水あんなら水が。設備に使えばいい。下なんかいる。降りたらすぐ松明だな。おっと、普通のさっきのとこだ。あのさっき山だ。そうだよな。同じ。ミノちゃんいないだけまだ楽じゃね。確かに。え。今爆発する音が。あー、ちょっと危ない。クリーパー。鮭が倒した。食い物全然持ってねえわ。あー、クモ。え、あ、金時あげる。とりあえずここ拠点にしよう。連れてかれるクモがいる。来たー。生でしょ、それ。なんかいるし、でかいのが。え、俺料理長だから。ちゃんと調理してあるから。あ、鹿肉か。あ、スレムよ。あ、ミーフステーキもあるよ。いや、いいよ。牛タン。水邪魔だな。なんかすごいとこ来たよ。キノコ牛が。何キノコ。待って撮影してない。やばい、チストがいっぱいある。行くな。待て。行くな。戻れ。どこ、またチェストがいっぱいあると同じ感じのやつ。あ、ここにもチェストあんじゃん。あ、そうだ、思い出した。これなんかトラップとかあるんだよね、確か。おっと、あ、やめろ。ええ、なんかあった気がする。でもトラップ恐れていっちゃダメだよな。じゃあ行く。普通に行くっていうか、何、開けるだけじゃないの。何があんの。なんか気をつけろ。もっとだからな、俺らの想像もつかないってか、中のどこにいんだ、お前戻れ。突然わけわかんない。おー、あ、ほらえ、今シューって言わなかった。中戻れって。絶対やばい。なんか、あ、やばい。なんか敵出てきたし。岩盤。お、やばい。来るな。下げ。メタルで下げて、一緒に来るな。モーモーは本当に止めろ。やばい。あ、いった。ごめん。お前かい。杖あったら最後、無敵じゃんとか言ったのにさ。全然強えわ。ベッド。よし、とりあえず進もう。さっきんと。とりあえず進むか。これやべえやついるよ。キノコうまみ。ダイヤの斧って。あ、ここボス。え、これ早っ。これボス。早っ。あ、じゃあ最下層だったの。早っ。湧いてるし。周りを。埋めよう。周りを。もう。後ろ。枠からさ。湧いてる。とりあえず周りの湧き潰しを。そして周りからさ、あれじゃねえ、なんかさ。この空間何、誰かやった。ねえ。何、こっち。知らん。これ何、こういうのがあるの。えなんか誰かふざけてやったみたいな。いや、これ、上にもあったよ。これ見たけど。あ、マジ。あ、こういうのなの。もらってこ。美味しいな、これ。やれ。これ誰かふざけてやったの。誰かがふざけてやったのかと思った。だけど、あ、そうだ、この五石全部さ、ダメだって。4つやると、レベルが上がるんで。どこの鍵の五石レベル2が、確か、なんだっけ。この、割と開けなかった感じがするんだが。そこまで見つけてていい。しないで。1,2,3 があるんじゃなかったっけ。鍵の戸籍ってどんないいことあるんだっけ。なんか死んだ時にロストしないみたいな。俺の場合は防具と、なんだっけ、なんかロストしないで持ってるものでレベル2だと、全部使わなくていいじゃん、もうその時にやれる。クイックバー全部と、この装備かな。でレベル3は全部だった。あのチェスト絶対美味しいよな。あのチェスト、チェスト4つあるよ。とりあえずムシルームだよ。どうする、こうする、ムシルどこをやる。あ、ベッドここに置こう。ベッドここにしようか。ここから攻撃できんじゃね。そう、俺もそれ思った。あのさ、ここ壊してさ。ここ壊してさ。あ、いや、それはさすがにやめよう。やろ。これは嘘。ここから吸えないかな。吸いたくねえの。ちょっと、どいて。あ、吸えてる。いや、死んじゃう、ほんとに。ボスの倒しちゃうんじゃね。ゲージないの、ボス。あれ、すげえ怖い体験のやつ。てか、暗いから。なんか、強そうじゃないぞ。弱っ。え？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 え
なんか落としてる。え、あ、そんな。え、弱っ。さらっと倒しちゃったな。だって誰も攻撃できない。誰もダメージ食らってねえよ。あ、だってあの牛の方が強かったよ、それ。足1体なかったよ、まだ。あ、ミーフストロガノフゲットした。ね、欲しい。ちょうだい、ちょうだい。あ、待って待って待って、なんか、見てこれ。ででーん。え、ユナタロスの斧。かっこいい。あ、なんか穴開けよ。え、それ金時じゃね？それもう金時でしょ。これ金時だな。金時、金時確定だ、それは。やったぜ。じゃあ、見たい見たい。あ、それで実績解除か。チャージアタックの。ちょっとじゃあ一回回していただいていいですか。ました。周りのチェスト見る？あ、見ようかじゃあ。前でじゃあこっから。チャージアタックって。いくよ。せーの。あ、こっちは。はい。あ、見た。おお。あ、これ普通に。せーの、ポン。あ、鍵の5000。あ、待って。え、使うな。え、ねえ。はいはい、何？やばいのがある。あるいる？いや。いるやん。ある？あ。今調べたんだけど。で。ラージチェストが4つある部屋があるらしい。マジか。完全に壁に埋まってるらしいのよ。え？どうやって見つけんの？だから、あの、迷宮の地図を作るんだって。いや。おっと下から来たぞ、それ。おっと下から来たぞ。で、魔法の金貨を真ん中に置いて紙を囲むとできた。殴れねえんだけど。なんだこいつ。魔法の地図かっこ迷宮。おなんか、そして今出口を見つけた。あれそれってさ、ゴブリン騎士って言ってなかった。じゃねえ。だからつまり魔法の金貨ってことでしょ。魔法の金貨、うん、ゴブリンから見つけるんだけど、ゴブリンから魔法の金貨を獲得しって、あ、これで勘違いしたけど、これ別に魔法の金貨って普通に取れんじゃん。そうだね。なんで？これは？その次何これ？魔法の地図か宝石。あ、これはなんかあんまりいらなかったような気がするな。で、その地図ちょみちょみして、ちょっと待って。で、マイティストロガノフをクリアしたから、あ、次とうとうヒドラスレイヤーとか。おお。次回ヒドラかな。だね。じゃあその前にとりあえずこの地図使ってみるか。見たいっす。じゃあこの辺で作るよ。ちょっと明るいとこがいい。いきまーす。これ作る？ほい。お、出た。ある。あ、なるほどね。すげえ、迷宮の地図だ。君して。すごいぞこれ。ね、あのラージチェストが4つある部屋っていうのはなんか四方を壁に囲まれてるらしいの。なるほどね、だから来ないと無理ってことね。そうだからこれで、あの断面図を見ないと絶対にたどり着けないみたいな。てかいっぱいいる。まだないな。虫がいっぱいいるぞ。おい、やべえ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 。おい、あー、ビートル。あ、やべえやべえやべえやばい、魔境に来た。てかこれ俺死んだらあそこに戻るやつじゃん。引け。行きます。待って。それイノから吸いなさいよ。なんでさ、それな。どうすだよ。待って。行くかそっち。あ、でもこれ違うのかな、わかんない。とりあえず、え、俺今置いてかれてるってか、なんか一人で突っ走ってる。一人で進んでるかもしれない。一人で突っ走ってる。とにかく壁をぶち開けないと無理ってことなの、うん、あ、もう一個こんな四方壁に囲まれてるらしいじゃん。あ、でもこれ違うかも。まだ壁が続いてる。なんかね、この地図見た感じ、この中ぎっしり。スクショしてる。え、ちょっとじゃあいいよ、渡すよ。今どこだ？なんか人いっぱいいて。っぽい。あ、本当だ。そういうことか。だよね。これ違うかじゃん。でも、ぎっしり。やばい。ぎっしりいる。中までチョコたっぷりだよ。
どうすんのこれ。もうちょい進む。あ、でも。あ、先行こう。ここだよ、一応。先ほどのとこどこ？先ほどのところは反対側。掘るか。あ、あと掘り下げていった方がいいらしい。だからここ掘ろう、ここから。絶対ないと。あ、もう無心で。顔めり込むほど掘って。ここから掘ろうよ。TNT で爆破しね。あ、でもあれがねえのか。でも下手するとなんかトラップがあるらしくて。これさ、掘るの遅いけど、バカ派は一緒で。でも中にもしあったら、それごと吹っ飛んじゃう。頑張っちゃう、これ。これね。すぎだろ。加圧板ならあるから、バカできるよ。やっちゃってんじゃないの？やっちゃうね。壊れるよ。そんなにデリケートなの？もうやっちゃう。なんか、やばいらしい。とりあえずやばい。もうどうするこれさ、とりあえずもう一個上のフロア行ってみない？じゃあもうバカしてみようぜ、一回。一回バカする？足。え、じゃあどこに置けばいい？ここに、チェーンに置けばいい？デリケートさすがに、やめとく？いやー、あ、レッドストーン持ってた。なんで？じゃあそっちの方がいいよ。ここに貫通板置いて。あ、やべ、壁ね。やべ。はい。はい。あ、スタート。わあ。なんもねえじゃん。なんもねえぞ。多分なんもねえだろ。やっぱ上なのかな。上行くかじゃあ。ティーティーは来てな。一回やってみない。マジですか。レーザーするでしょ。あったらやばいよ。あ、やめたほうがいいって。あー、これ本当にあんのかな。でも絶対1個あるんでしょ。だと思うよ。ないのあんの？ないってあんの？ああ、 TNT、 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 圧盤がめっちゃあるぞ。え、どうする？ここ上陸。あ、てかこっからもう取っちゃえばアイテムを。いや、大丈夫。ゲームさん、大丈夫なのそれ？ちょっと。大丈夫、トラップチェストではないから。じゃあ奥から行くよ。はいはい。せーの。あ、まさに。お、え？ちょっと見えない見えない。え、強っ。お、絶対見えない。え、やっぱ。陽光の剣って。陽光の剣強っ。え、やっぱ。くそ強いな。ダメージ攻撃3、スイッチ攻撃3、ノックバック、攻撃力プラスか、かっこいいんだけど。え、ちょっとどうする、ね、とりあえず全部回収するか。取ろうか。じゃあ、右。はい、せーの。あかね。おお、同じだ。あ、無限だよ、無限。あ、無限じゃん。メイズブレイク、メイズブレイク。あ、メイズブレイク、来た。これですよ。これでさ、一回この辺のあれ除去しませんか。そうだね。こういうふうに、ニクイだって。メイズブレイク。除去して、やってみ。早いのかな。大丈夫ね、さすがに。超早いでしょ。あ、早っ。ああ、いいね。まあ、普通だね。普通の。まあ、思ったより普通。ほぼほぼっていくかと思ったら。さすがにね、それはちょっと読みすぎですよ。慣れすぎ。残念。とりあえず全部、TNT 破壊しよう。あ、ごめん。大丈夫。まさか、こんな。ホームについてんだよね。もうちょっとで断念するとこだったよ、マジで。ね、ほんと、あとちょっと、あと2マスぐらい掘ったらやめようか。あ、まだ奥にある。あ、まだ奥にある。
あ、でも早いな。さっきの考えると全然早い。あ、全部処理したかな。いや、あ、大丈夫かな。とりあえず掘るね、もっともっと掘らね、とりあえずもう少し広くしてくね、この空間を。英語気が取れない。耐久大丈夫、相当掘らないで。耐久耐久耐久1561ある。あ、普通のダイヤじゃん。でも耐久力3ついてるから。やったぜ。青いよ、これの。開けんなよ。開けんなよ。強くね、俺。ダメージ経験3ついてるよ。マジで。まだもう来てんだよ。マジで。嬉しくなっちゃった。あ、繋がってさ。あ、320だ。すぐ壊れちゃう。オッケー。あらら。じゃあ、こっちかな。じゃあ、これ手側。あ、そこ行く？まあ、行くか。せーの。ほい。お、また、ちょっと違う。そして、陽光の斧。斧、5、1、5、5。斧、斧、超速いだろ、これ。すごいな。すげえ。斧の上昇。斧って、どこで使うの？斧担当。もうなんか、自主的に斧取りに来たね、ラスト開けます。せーの。ほい。あ、また剣だ。強いな。あ、強い。強い。射撃ダメージとか3だ。普通に、これは無限ついてないの。これやばいね。あ、諦めなくてよかったな。ほんとだよ。そうだよ。水中呼吸とかついてる。いらねえ。やったぜ。はい。じゃあこちら、こちらの名物、迷宮ウェアハウス。どんな味がするんでしょうか。黄昏、BB。じゃあ、いただきたいと思います。いただきたいと思います。はい。どうぞ。お、食ってないよ。おぉ、食った。なるほど。どういう味？体力回復は 1.5 ぐらいかな。大体。まあまあまあ。味はね、結構甘い。ウェハースですかね。そう、なんか、なんだろう、ウェハースの中でも多分ね、結構しっとりタイプかもしれない。ご視聴ありがとうございました。この動画が面白かったら、高評価およびコメントをよろしくお願いします。さらに、この動画にハマったあなた。さらに、ワイテールズをもっと見たいと思ったあなた。そんなあなたは、このチャンネル登録ボタンをクリック。それではまた、次の動画でお会いしましょう。さようなら。このミーフストロガノフね、これいただきたいと思います。どうぞ。ボスだからちょっとさぞ美味しいと思うんだよ。やばいよそれ。もうクラフトできない可能性あるから、それ使い切りって可能性もあるから、ちゃんとガチで食レポ。最初で最後のガチ食レポ。はい、いただきます。おお、ボールが残った。あれだ、作れるっぽいね。いや多分俺これ作れると思う。で、マジこれね、4。あ、おー、強い。多分4か3どっちか。でも多分4か3。あの、結構の差がある。結構の差がある。ステーキぐらい。すごい大事。でも多分結構ね、うまい、これ。あの、マジで。あ、うまい。ね、味はね、あの、もうだから、なんつうかな。あれだ、ビーフストロガノフだよ、味は。ビーフシチュー的な。そう、ビーフシチューに近い感じ。そもそもビーフストロガノフっていう料理はあんま知らないんだけど。なんかだからさ、簡単に言うと、だからビーフシチューだよね、本当に。あ、俺が言ったね。うん。俺がさっき言ったね。美味しそう。でもね、でもその中にやっぱね、キノコの芳醇さ。